悲しみの向こう、片柳宏。6月23日。自分の心も。どんな理由があっても相手の命を奪うなら心に深い傷を負うでしょう。誰かを殺して目的を成し遂げたとしても、それによって自分の心が死んでしまえば一体何の意味があるでしょう。この地上からすべての戦いがなくなりますように。